特大スターライン、縄文の保ち、ストーンサークルの訓示、秋田高根市の農業協同組合、株式会社 JA 大館、北秋田高速センター、全農東北エネルギー株式会社秋田支店、全農物流株式会社秋田支店、JA 商工連秋田、北海道北東北の縄文遺跡群として世界文化遺産に登録された陸上体遺跡。今回は北秋田市だけの特別な花火が打ち上がります。